はい、こんにちは、渡辺です。今回の動画はユニクロのポロシャツ全部買って紹介という動画になります。このハンガーにかかっているのが全てそうなんですけど、で今回ユニクロのポロシャツだけではなくて、例えば今僕が着用しているラルフローレンのポロシャツだったり、ユニクロの中でもプラス J、ユニクロ U などのコラボラインのものだったり、あとは GU 無印良品のポロシャツも同時に紹介していこうと思います。なので今回ちょっと大ボリュームになってしまうんですが、これだけ色々買って実際に着て検証して紹介しているので参考になること間違いなしです。ポロシャツは夏に活躍するアイテム、これから購入して着る予定の人もいるでしょうし、すでに購入していてさらにもう一着欲しいななんて思っている人も多いんじゃないかなと思います。僕も個人的に今年すごいポロシャツにハマっていて、今着用しているものはもちろんなんですけど、こちらにかかっている中のものでも愛用してヘビロテしているものがあります。ということで今回の動画結構大ボリュームになってしまうかもしれないんですが、まあもう今回もアシスタントの山崎さんと一緒に会話形式でやっていこうと思うので、ぜひぜひよろしくお願いします。お願いします。お願いします。ということでまず一つ目こちらになります。ドライ EX ポロシャツ、1990円で L サイズを購入しております。でこちらのポロシャツなんですが、昨年のモデルも僕購入してるんで比較しながら見ていこうかなと思います。はい、ということで昨年のモデル持ってきました、はい。どちらもドライ EX ポロシャツですね、はい。でまあ、ドライ EX ってそもそも何なのかっていうところだと思うんですけど、単純にすごく乾きやすいと覚えるのが一番簡単なんじゃないかなと思います。それに今回のモデルだと抗菌防臭機能もついていて、結構機能性に特化したようなポロシャツになっております。ということで機能性抜群のポロシャツで、見ての通りなんですけど、すごくシンプルな作りになってるんで大人が着るべきポロシャツといった感じです。でもちょっと快適性とかが欲しいよっていう人は、街歩いてて見た目だけではなくて機能性も追求していきたい、楽なポロシャツ探してるなんて人におすすめのポロシャツなんですが、昨年のモデルと比べると結構違いが大きくてですね、まず一つ目、襟が違ったりします。この襟、パッと見一緒に見えるかな、そうですね、かもしれないんですが、ちょっとね柔らかくなってますね襟が。これなぜ柔らかくしたのかと言いますと、襟がねちょっと硬すぎたせいで、例えばこういう状態だとこう、あ、浮いちゃう、こうちょっと分かります、はいはいはい、こうなっちゃうっていう、それをちょっと柔らかくすることによって軽減したっていうことらしいんですが、まだちょっと硬くて、うん、まだちょっと硬めなんで、やろうと思えばこうなるっていう。でも昨年のものと比べると実際触っても柔らかくなってますし、だいぶ軽減されたかなっていう感じ、はい。で逆にここがペラペラになってしまいますと波打っちゃって、ポロシャツの顔って言ったらやっぱこの襟部分になってくるんで、一気にチープな印象になってしまうんですよ、うん。なのでまあこれぐらいの硬さはあってもいいのかなと個人的には思います。その他何が変わってきたかと言いますと、まあ、パッと見で動画だったら本当伝わりにくいポイントなんですけど、この前の身頃部分、この部分ですね、はい、この生地が変わっておりまして、昨年のモデルだとこちらかメッシュになってるわけですね、はい、この完全にメッシュ地が見えてるわけです。透けて見えてないかな、見えてないですね、見えてない。これは肉眼だとはっきり分かるんですけど、はい、メッシュなんですよ明らかに、うん。それが今回はですね、そのメッシュがなくなりまして、天軸ですね、天軸になってるんで、はい、まあ、普通のポロシャツと思えば一番伝わりやすいかな、うんうん。特にこの透け感のあるメッシュではないよっていうことだけで伝わるんじゃないかなと思うんですけど、とはいえこの後ろとかはメッシュになってるわけなんですよ、はい。動画だともうとにかくメッシュ透けますね、透けてる、はい、あ、メッシュ見える、よかった、はい、メッシュになっていて、かつこのパターンが変わっていまして、例えばここら辺とかも分かんないと思うんですけど、メッシュがマシになって切り替わってるんですよ、はい。それによってさらに通気性がアップされているそうです、で脇とかもメッシュがついてるんで、人体工学に基づいて熱が溜まりやすいポイントとかはしっかりとメッシュにして、夏でも快適に涼しく過ごせる、そんな仕様になっているポロシャツです。ということで、もともとまあまあおすすめのポロシャツだったのはだったんですが、今回かなり良くなった、劇的に進化したなと思っていまして、見た目も良くなって機能性も良くなった、夏でも快適に過ごせるシンプルなポロシャツが欲しいっていう人に非常におすすめのアイテムになっています。続きましてこちら、ドライ EX カノコハーフジップポロシャツ、こちらはユニクロのインラインのものではなくて、セオリーというブランドとのコラボラインになっております。まあ、パッと見でも明らかにこの襟部分明らかに違うと思うんですけど、うん、やっぱポロシャツの顔はここって先ほどお伝えしたと思うんですが、ここが違うだけでね全然印象変わるんですよ。それがこのポロシャツでよくわかるんじゃないかなと思うんですけど、今回バンドカラーになっておりまして、まあ、MA1 みたいな見た目になっているんですが、はい、襟が省略されたような感じですね。本当だったらここにこうついて折り返されてると思うんですけど、それが省略されていて、どう見えますかね、動画だと V ネックとかに見えるのかな、そうですね、 V ネック的な感じで見えると思うんですが、はい、まあ、今回のアイテムだとここが最大の特徴になっているかなと思います。それ以外のところで言うと、ドライ EX っていうことで先ほどと同じですね、超速乾の機能を兼ね揃えていて、うん、脇とかもメッシュ地になっているんで先ほどのものと結構似ています、はい。まあ、ただ襟がね全然違うんで、この部分の好みで分かれてくるんじゃないかなと思うんですけど、基本的にはバンドカラーよりも襟があった方が顔小さく見せやすいですし、大人っぽく見せやすいんですよ。夏って結構 T シャツだったりショーツだったりサンダルだったりっていうカジュアルなアイテムが中心になってくるんで、ちょっとね品のいい大人っぽい上品なアイテム、コーディネートのどこかには取り入れた方がおしゃれに見せやすかったりするんで、そういった点から言う
ってもこちらのセオリーコラボのものよりもインラインのドライエクスポロシャツの方が使いやすくておすすめです。はい、ということで山崎さん、はい、今回のユニクロセオリーコラボどうでしたか？それはあんまりですね。それはあんまり、他は良かった、はい、他はいいんじゃないですかね。でも昨年めちゃくちゃ良くなった。あ、確かに昨年良かったからちょっと去年と比べちゃうとっていう感じかなっていうのが個人的な印象です、はい、うんうんうん。続きまして今度はユニクロではなくて無印良品ですね。無印良品のカノコアミ半袖ポロシャツ1490円で L サイズを購入しております、はい、今度はカノコアミということで、まあ、ポロシャツってカノコアミのものが結構一般的だったりするんで、カノコって何なのっていうところを紹介していこうと思うんですけど、ポロシャツ見たことある人多いと思うんですけど、結構デコボコした素材感のもの、うんうん、見ること多いんじゃないかなと思います。それがカノコアミなんですけど、これデコボコしてることによって肌の接地面が少なくなって通気性が良くて若干カジュアルな見た目の素材になっております。でポロシャツ結構定番素材になっているんで、ポロシャツ買いたいなって思った時はちょっとね、カノコこんなもんなんだっていう風に理解しておくと結構選びやすくなってくるんじゃないかなと思います、でですね、こちらのポロシャツがどんなポロシャツなのかと言いますと、そんなカノコを使った半袖ポロシャツなんですけど、見た目は結構シンプルです、うん、とはいえちょっとボタンがね白くなってるんで、この辺りでちょっと先ほどまでのものと比べると若干カジュアルなデザインになっているかなっていう感じなんですが、これ実際に試着すると結構気になるポイントがありまして、はい、この画像も出てるかもしれませんが、ポロシャツなんですけどこの肩の部分ちょっと硬くなってまして、肩が張りやすいですね、すごく。なのでかなり、あ、でもこうやって見ても多分張ってるのが分かると思うんですけど、これハンガーの跡とかじゃなくて、ここに縫い代が溜まってるんですね。糸が溜まっていて、ここがポコッと硬くなっちゃってるんですよ。なので本当にジャストで着ない限りは肩がポンって出てしまう、はい、もしかしたらジャストで着てもちょっと浮き上がってしまうんで、ちょっとね着こなし難しいかなって思います。ここにね、この内側のここの部分かな、結構固まって、縫い代が溜まってしまっていて、 それがここでポコッと浮き上がってしまっているっていうのがあるんで、ちょっとこれはコーディネート難しいのと、着てちょっとねサイズ感が違って見えてしまうっていうか、うん、まあ、今時のビッグシルエットで作られたポロシャツとかって普通に肩がしっかりと落ちるんで、サイズ間違ってるよっていうふうには全然見えないんですけど、こういうもので肩がポコッと上がってしまっていると、ちょっとねサイズ感間違えちゃったのかなって思われやすかったりするんで、ちょっと気をつけた方がいいかもしれないです。はい、続きましてこちらドライカノコポロシャツ、ユニクロの商品ですね。こちらは L サイズを1990円で購入しております。でこちらが昨年のモデルになります、ドライカノコポロシャツということで、まあ、ドライなんで乾燥しやすいっていう感じですね。でカノコなんで先ほどと同じでちょっとデコポコした素材感になっています。でシンプルなポロシャツなんですけど、昨年のものと比べると結構襟がどうでしょうか、うん、違う、でかくなってますか、なんか倍ぐらい違う、倍ぐらい違う、そこまで違う、はい、こうやって見るとちょっと見にくくて分かりにくいんですけど、本当に違いますね、はい、相当大きくなってます、相当大きいです。でちょっとクラシカルな印象になってますね。で襟を大きくしただけではなくて、それに伴ってこの前立て部分とかもほんのちょっとなんですけど幅を広く取っていたりとかして、バランスを調整しているっていう感じです。で今回こちらが L サイズ、こちらが XL サイズということで、少し分かりにくいんですけど、前作と比べると結構大きくなってます。なので L と XL だとそんなに変わらないぐらい、ちょっと XL の方が大きいかなぐらいのサイズ感ですかね、になっているっていう感じです、はい、かなりシンプルなポロシャツなんですけど、このボタンも同色になっていますし、カノコポロシャツっていうことで、まあ、定番中の定番で、襟とか結構クラシカルになっているんで、シンプルで卒がないんですけど、ちょっと昔ながらのポロシャツ感があるっていう、古着屋さんで綺麗なポロシャツ探してきたんだっていうぐらいの雰囲気のポロシャツです、全然悪くないんですけど、ちょっとねここまで襟が大きいと結構難しかったりもするんで、そんなに最初のうちから1着目からポロシャツがいいの欲しいなと思ったら1着目からこれを買うっていうのは別におすすめしないんですけど、結構洋服好きとかだったらこの襟実はこっちの襟のが好きなんだよねっていう人も多いのかなっていう感じです。それ同じ商品ですけど、はい、やっぱり襟で全然印象変わりますね。変わってますか、うん、でも相当襟の大きさ違うんで、襟以外はそんなに変わらないんで、はい、襟だけでこんだけ印象変わるんだっていうのがこれで伝わると、うん、嬉しいなと思います。だからさっきのバンドカラーになってるやつとか、はい、襟が省略されたようなやつだともう本当に印象変わるんですよね。トップスっていうのはやっぱりこの顔周りで決まってくるんで、商品ジャケットだったりシャツだったり、うん、ポロシャツもそうなんですけど T シャツもそうか、何でもそうなんですけど、この顔周りをしっかりと見るのが重要だったりします。ジャケットだったらこのラペルがしっかりとしてるかとか、はい、ポロもそうなんですけど、そのあたりからチェックしていくのがおすすめです、うん、続きましてこちらユニクロ U のファインゲージポロシャツ 2XL の商品になっております。これ僕ユニクロ U で今年発売されてから結構絶賛してきたアイテムなんですけど、実際夏が訪れてからかなりヘビロテしてます。これ着てることすごく多いアイテムですごく気に入っている、うん、で結構もうプッシュしたい商品ではあるんですけど、結構もう昔の商品ではあるんで、うん、ユニクロ U 発売されたの大ファンなん で、ね、もう買えないかもしれないんですが、気になった人はなんかメルカリとかでもし安いのがあったらチェックしてみるのもいいんじゃないかなと思います、まあ、そんなね高額になってるものを買う必要は全然ないと思うんですけど、まあ、例えば 2,3,000 円で手に入るなら全然買ってもいいかなと思います。で、まあ、こちらのポロシャツ、例えばここにかかっている他のポロシャツと何が違うのかっていうと、もう生地感が全く違いますね、はい、このドライな感じといいますか、ぱっと見でこれユニクロ
って分かる人は本当に絶対ないだろうって断言できるぐらい素材感がすごくいいです。シルエットもリラックスしたシルエットになっていて、今っぽい本当に綺麗なシルエットになっていますし、デザインはすごくシンプルでボタンも同色にしてくれていて、かつねチープじゃないボタン採用しているんで、はい、結構細部にこだわって作られたとてもいいポロシャツです。加えて大人っぽさもありますし、コーディネートもすごくしやすくて、色味もすごくいいんですよね、うん、このエクリューカラーがすごく良くて、個人的にはまあ今回紹介するポロシャツの中でも圧倒的に一番好みです。おそれあんまり暑くないですか？これあんまり暑くないですね、まあ、個人的にはなんですけど、全然夏でも今の季節でも全然着用できるっていう感じです、はい、真夏でも余裕でいけると思います、うん、続きましてこちらエアリズムカノコポロシャツで、こちらが今年のモデル、こちらが去年のモデルなんですけど、うん、今年のモデルはですね接触冷感機能がついたんですよ、はい、これがですね面白いぐらい違います、もう何も画面から伝えられないんですが触るとこんなにってぐらい結構違う、うん、違ったよね。違いました。これね、接触冷感っていう機能自体を疑ってる人まあまあいるかもしれないんですけど、はい、これを、ね、比べると明らかに違うのが分かるので、はい、比べてほしいけど去年のモデルが出てないと思って比べようがないっていうでも触った瞬間のひんやり具合がもう違うんで、はいはい、目をつぶってこの2つどっちか触らされてもどっちか分かるって、あ、分かると思います。新作か旧作か分かるってぐらい、はい、全然違います、うん、もうこのハンガー越しにこうやって触っても全然違いが分かるぐらいなんで、ひんやりしてますね接触冷感の方が。で、まあ、肝心のこのポロシャツ機能性以外どうなのかっていうのを見ていくと、先ほどまでと違ってここにボタンダウンですね、襟先がボタンで留められているボタンダウンカラーになっているというのが特徴です。これもやっぱり顔周りにくるこの襟部分が大事なんで、ここに注目してほしいところなんですけど、このボタンダウンってどんな効果があるのかと言いますと、襟先がバタつかないようになるわけですよ。例えば先ほどのドライ X で、柔らかくした、今年のモデルは柔らかくしたっていうドライ X ポロシャツあったと思うんですけど、それ襟がこうピヨンってなってしまうからっていう話だったと思うんですね、こんな感じでボタンで留められているとこの襟が全然バタつかないんで一定のシルエットをキープしてくれるというメリットがあります。その代わりですね、これやっぱボタンがついていた方がちょっとカジュアルな印象になってしまうんで、大人っぽく見せたい人とかからするとちょっとボタンついてない方が良かったになって思う人もいるかもしれないです。若干クールビズ感あるよね。はい、やっぱり、はい、ボタンダウンついててポロシャツだと、はい、なんかクールビズ感強まりますね。ちょっとねここ高くなるしね、うん、高くなるしクールビズで使用してる人も多いんじゃないかな、うん、ポロシャツ半袖ポロシャツでボタンダウンのタイプの、多分ユニクロさんもそれを狙って作った商品なのかなと思います、はい、続きましてこちら GU のドライポロシャツ990円で L サイズを購入しておりますということで、急に GU になったんですけど、はい、これ何気に良くてですね、まあ着画見てほしいんですけど、シルエットすごい綺麗ですね、ユニクロより GU の方がやっぱシルエット整ってる商品多いなって思うこと多いんですけど、特にパンツとかそうなんですが、このポロシャツもとても綺麗なシルエットになっていて、カジュアルでしっかりと使えるポロシャツだなといった印象です。でドライポロシャツという名前通り吸水速乾機能がついているんで、まあ夏でも快適に使えるポロシャツなんですが、見た目も良くて、デザインもすごいシンプルに作られているんで、大人がねシンプルな着こなししたいという時に非常にいいアイテム、かつ990円のコストパフォーマンスを考えるとものすごくいいんじゃないかなと思います、まあ、唯一気になるとまで言ったらあれですけど、ちょっと素材感はやはり、すごくいいとは言えないなっていう、うん、まあ、990円ってことを考えるとすごくいいんですけど、はい、まあ、この全体の中を見ても、上位ってことではないなっていう、はい、とはいえそんな悪いとも思えないんですけど、そんなに高級感とかをポロシャツに求めてる人からするとちょっと物足りないなっていう感じです、なんですけど、まあ、トータルで考えると、かなりおすすめかな、はい、すごくいいんじゃないかなって思います、うんうんうん、ただちょっとシワとかは微妙に気になる人もいるかな、そんなにシワがつきやすいって感じはしないんですけど、こんな感じですね、キュッてやるとこんな感じ、どうですかね、まあちょっと厚くかなっていうぐらいの、ね、はい、感じなんで、シワはつきやすいとは全然言わないんですけど、まあ普通ぐらいの感覚ですかね、つきにくいとも言いにくいですし、はい、ちょっと気になる人は気になるかもしれないっていうぐらいです、うん、続きましてこちらユニクロセオリーのエアリズムスリムフィットポロシャツ2990円で L サイズ購入しております。でこちらの商品なんですけど、実はねインラインで似たようなものがあるんですよ、はい、もうほぼほぼパッと見一緒だと思うんですけど、うん、こちらはインラインではエアリズムひよく襟ポロシャツという名前なんで、うん、商品が変わってはいるんですけど、まあ同じシリーズのちょっとこっちセオリーバージョンだよって思っておくといいんじゃないかなと思います、はい、ちなみに値段はこちらの方が1000円高くなっています。じゃ1990円なんですけど、まあどんな違いがあるのかっていうと、まあ、こっちスリムフィットって書いてあるんで、すごい細身になっているのかなと思いきや、まあ、ほんとほぼほぼ変わらないぐらいのシルエットになっています。で、まあ、一番何が違うかって言ったらボタンかな、ボタンがこっち主張があるのに対して、はい、このインラインのタイプの方はボタンも同色で合わせてきてシンプルに作ろうとしているのが伺えますね。で、これボタン以外も見ていくとよく分かるんですけど、ステッチが目立たないようになってるんですね、はい、前立てもステッチが走っているように見えないと思うんですけど、それに対してこちらはステッチがここも走ってま
そこね、うん、走ってるし、この襟部分も走ってるしっていうのに対して、インラインの方を見てみるとこの前のところもねステッチが走っていないっていう感じですね、うん、こんな感じで、なんでインラインのタイプこちらの方がよりシンプルにミニマルに作ろうというふうに考えているのがよく伝わってくる、そんな違いがあります。個人的にはこちらのインラインの方が使いやすいんじゃないかなと思います。ちなみに山崎さんはどちら派でしょうか。インラインですね。こっちですかね、はい、こっちの方がすごい使いやすいかなと思います。はい、続きましてこちらユニクロプラス J のリラックスフィットポロシャツ2990円で L サイズを購入しています。これはもう並んでるの見ると分かるんですけど一目瞭然でこれだけちょっと雰囲気が違うんですね。そうですね、さすがにプラス J ということだけあって、はい、もう明らかに並びのハンガーにかかってる状態でもちょっと雰囲気が違ったりするんですけど、まあ、素材の違いが大きいかなと思います。インレイ素材と呼ばれるものにマーセライズ加工しているんですけど、まあ、インレイ素材っていうのは厚みとかを抑えつつも適度な張り感とかを持たせたい時に使う素材なんですが、それにマーセライズ加工ということでツヤ感が出てますね。でこの襟に関して言うと糸の時点でマーセライズ加工しているらしくて本当に綺麗な発色、すごい綺麗なツヤ感が出ています。なので素材感本当にいいんですけどシルエットもとても綺麗でちょっとリラックスしたシルエット、緩めのシルエットで今っぽいシルエットになっていて、デザインはかなりシンプル、肥沃にすることによってボタンを見せないでよりシンプルな作りになっているっていう感じで、シンプルデザインで素材感が良くてツヤがて大人っぽくてかつ張り感もあるんで体型も隠してくれる、シルエットは今っぽいちょっとリラックスした緩めのシルエットっていう感じの商品になっています。結構言うことなしでいいポロシャツなんですけど、お値段2990円ということでコストパフォーマンスも抜群、まあ、ユニクロのインラインのタイプとも比べると1000円ぐらいは高くなっていると思うんですけど、その1000円以上の価値が十分あるんじゃないかなと思います。このグレーの色味もすごくいいですし万人におすすめできる本当にいいポロシャツだなといった感じです。ちなみにこれ今でも購入することが可能なんで、まあ、この動画見て気になったよって人はねオンラインでポチってみるのもいいんじゃないかなと思います。それツヤがすごいですよね。ツヤすごいですね、うん、色味ほんと綺麗だし、はい、発色もすごく良くて、はい、まあ、高級ポロシャツ、高級ポロシャツ確かにほんとそう思いますね。2990円じゃないでしょう、うんうんうん、かなり高級なポロシャツに見えます。ハイブランドに並んでても分かんないですよね。いや分かんないですね、はい、このなんかあのバーニーズとかに並んでたらね、はい、なんかそういうブランドなんだっていう感じてしまうぐらいの雰囲気があります。続きましてこちらユニクロセオリーのエアリズムスリムフィットフルオープンポロシャツということでこちらなんですが、インラインで発売されているエアリズムフルオープンポロシャツとほぼほぼ一緒なんでこちら同時に紹介していこうかなと思います。先ほどのアイテムもそうなんですけど今回のユニクロセオリーってやっぱりインラインであるものをちょっと焼き直しただけみたいなものが多いんであんまり気合入ってなかったのかなって個人的にはちょっと思ってしまうところもあるんですけど、まあこれ何が違うのかっていうかそもそもエアリズムのスリムフィットフルオープン何なのかっていうと、まあ、フルオープンなんで普通ポロシャツってここら辺ぐらいまでしかボタンないと思うんですけど、うん、全部ねボタンがついているんですよ。なので名前はポロシャツなんですけど、まあ半袖シャツと思うのが一番正しいんじゃないかなと思います、はい、そんなにポロシャツ感がなくて半袖シャツ見えするようなアイテムですね。でこちらこの2つ何が違うのかっていうと、このインラインのものの方が素材感ちょっとつるっとして光沢があって大人っぽい印象です、うん、それに対して、こちらのユニクロセオリーの方がちょっとね、スポーティーといいますかちょっとザラッとした風合いになっていてカジュアルな印象の素材になっています。あとボタンも結構違うかなりマットなプラスチックボタンになっているんですけど、はい、それに対してこちらの方はちょっとツヤのあるようなちょっと上品見えする高見えするような、ボタンになっています。なのでちょっとねインラインの方が安いんですけど、うん、こちらが1990円、こちら2990円なんでインラインの方が1000円安いんですけどこのインラインの方がちょっとおすすめしたいかなと個人的には思います。はい、続きまして今僕が着用しているビームスベッチのラルフのポロシャツですね、はい、こちらお値段がおそらく17,000-18,000円だったと思うんですけどちょっと今まで紹介してきたのと比べるとちょっとじゃないな、本当に高いんですけど5、6倍してると思う、はい、6倍ぐらいかしてると思うんですが、これビームスにフラッと寄った時になんか紹介するもんないかなと、うん、フラッと寄った時にちょっと見つけて購入したのがこちらのラルフのポロシャツなんですけど、まあ、ビームス別注ということで何が違うのかというとまず単純にサイズがでかいっていう、はい、かなり大きく作られたラルフのポロシャツ、うん、であとは本当にちょっと細かい話なんですけどこちらのワンポイントあるじゃないですか、普段だったら本来だったらこっちについてるのが右になったっていう、うん、本当ちょっとなんかそんなに気合入ってないのかなって思うぐらいの変更なんですけど、はい、どちらかといったらこのワンポイントじゃなくてサイズ感が気に入ってこちら購入させていただきました、うん、こちらすごく気に入っていてユニクロ U のポロシャツほどまではいかないんですけどまあまあ着用しているものなんですが、うん、これ正直17,000-18,000円出さなくても古着屋さん行くとでかいラルフのポロシャツで見つけられるん そうですよね、そっちの方が圧倒的にコストパフォーマンスはいいかなと思います、はいはい、高めの古着屋さんうち僕も古着屋さんやってるんですけど結構高級な部類に入ると思うんですがそれでも多分7,000-8,000円ぐらい、うん、安いところで探せばもしかしたら4,000-5,000円で見つけることができると思うんで1万7,000-8,000円、1万円後半はちょっときついなでも欲しいなっていう人は古着屋さんとかで探すのもいいんじゃないかなと思います。結構探すとオーバーサイズのラルフのポロシャツ自体は
簡単に見つけられると思うんで、あとは状態ですね、状態綺麗なものをちょっとねじっくり探してもらえると、ほとんどそんな変わらないようなもの手に入るんじゃないかなと思います。でも探すのめんどくさいよっていう人は、ビームス別注のラルフのポロシャツ買ってしまうのが一番簡単かなと思います。ラルフのポロシャツとか、あとはラコステのポロシャツとか結構定番だと思うんですけど、やっぱり物が良くてですね、デザインもいいですし、シルエットもすごく綺麗で、素材感も何より良かったりするんで、まあユニクロとか GU 無印のポロシャツと比べると値段全然違くて結構高くなってくるんですけど、予算に余裕がある方とかは、すごくおすすめです。でちょっと予算余裕ないけど半額ぐらいだったら欲しいなと思ってる人がいれば、古着屋さんで探すのがすごくいいんじゃないかなと思います。まあ、明らかにこれまでのポロシャツと比べるとシルエットがね大きく違うのが、まあ、着画見ても伝わるんじゃないかなと思います、うん、結構オーバーサイズ好きな人だったら気に入ると思うんで、ぜひぜひこちらもチェックしてもらえればなと思います。ということでラルフローレンのポロシャツすごくおすすめなんですけど、それ以外今回紹介した中で何がおすすめなのかというと、まずプラス G のポロシャツ、高級感があってコストパフォーマンスが高いものを探してるって人はまず間違いなくこれでいいんじゃないかなと思います。で続きましてですね、こちらユニクロのドライ X のポロシャツですね。機能性を求めてる人はこちらのポロシャツが非常におすすめです。続きまして GU のドライポロシャツ、カノコのポロシャツなんですけど、コストパフォーマンス抜群の商品なんで、なるべく低価格で、それなりに見えるものが欲しいって人はこちらがおすすめ。そしてユニクロ U のファインゲージポロシャツ、もうちょっとね発売してないんですけど、個人的に一押しなんで、これ僕の動画見てくださった人の中で欲しいよって人がいたらメルカリで探すのもいいんじゃないかなと思います。でもそんな高額転売とかで買う必要はないと思うんで、まあね、3000円ぐらいで、前後で探して見つかったらすごくおすすめです。はい、ということで今回の動画は以上となりますが、山崎さん的には今回紹介したポロシャツの中で何が一番好みでしょうか？はい、ポロラルフローレン、あ、これ、はい、これが一押し。そうですね、推し、好き、推し好きです、好きです。好きなのがこれ、はい、推しは、推しはプラス J、 プラス J、うん、これが一番簡単におしゃれに見えやすいかな。ですよね。そうかもしれない。僕も、はい、うん、おすすめはプラス J かな、うん、好みで言ってユニクロ、ユニクロ、好みの2で言ったらこれかなという感じです。はい、はい、ということで今回の動画は以上となります。こんな感じでまとめチャンネルでファッションに役立つ情報だったり、実際に買ってきた商品の比較レビューなどやってるので、この動画が良かったと思った方は高評価ボタン、チャンネル登録していただけると嬉しいです。ご視聴いただきありがとうございました。バイバイ。